願望達成の専門家、広健作です。今日はですね、コミュニケーションセミナーを市場セミナーで行っていきます。コミュニケーションセミナーというのをですね、もともとやり始めたきっかけはもう、かれこれ20年以上前ですね。まず一番最初に参加したそのセミナーがコミュニケーションとか言葉をいかに使うかというセミナーだったんですね。それで当時は、まさかその言葉とかコミュニケーションに力がある、人を動かす力がある、なんてことは全然考えてなかったので、言えば伝わるだろうみたいなぐらいの、つもりだったんです。ところが、その当時、言葉には力がある、コミュニケーションにはパワーがあるということを学んでですね、コミュニケーションがいかに力あるかということをですね、学んでいきました。で、今ですね、話し方とか、会話術とかいう、話の方法を説く、本や、音声教材などもありますけれども、ここでお話しているお話はですね、あまり世間では、世の中では広がっていない、知られていない秘訣です。ですので、この力をですね、手にすれば、皆さんは英知として手にすれば、人を動かしたり、物事を前に進めるのにですね、すごい力を発揮することができるようになります。具体的に、じゃあ、どういうことがそのコミュニケーションとして、能力として使えるのかについてお話していきます。この教えはですね、他では教えていません。なぜならですね、この方法はですね、私が研究し、開発し、磨き上げてきたものだからです。ごく一部の人しか知らないことです。まず、今日は概論としてコミュニケーションの3段階についてお話していきましょう。コミュニケーションには3つの段階があります。第1段階、第2段階、第3段階ですね。下に行けば行くほど奥が深いということになるんですけれども、この第1段階、このバーコード、データコミュニケーションという段階をまずお話ししましょう。これはですね、やる気がない、コンビニなどで、例えば、もう、いらっしゃいませ。370円になります。出口はあちらです。トイレはこっちです。ヨーグルトはあちらになります。っていう、もう何か作業のように、機械のように喋ってるような、そういうデータだけを伝えているコミュニケーションになります。時々YouTube などでAI っていうか機械に読み取らせて喋るものがありますよね。政治は今株価が上がってきたのでっていう棒読みのような、初音ミクのようなね、初音ミクって言ったら初音ミクのファンに対して失礼かもしれませんけれども、そういう棒読みのような喋り方、データだけを教える。それがバーコードコミュニケーション、データコミュニケーションというレベルです。続いて第2段階。この第2段階からが本来のコミュニケーションになってきます。これには2種類ありまして、IQ コミュニケーション、EQ コミュニケーションという2種類あります。左側のインテリジェンスの I ですね。インテリジェンスの IQ コミュニケーションは論理を伝えるコミュニケーションになります。デジタルコミュニケーションですね。これは何かというと、どこどこで何々をした。つまり論理的に話すとき、
5W1H、どこどこであなたを、誰々が何をしたという中身を具体的に伝えることがこの、論理的コミュニケーションになります。例えば、そうですね、熱海の温泉に木曜日の日に行きました。そして、東京都からは1時間半で行くことができました。という、温泉の温度は42度でした。アルカリ炭泉水でしたとかね。そういう中身を喋るだけ。具体的に何をしたかっていうのがよくわかりますよね、描写がね。それが論理的コミュニケーションになります。よくビジネスコミュニケーションとか、そうですね、ビジネスのやり取り、ビジネス用語ではこの左側が重要視されます。新聞などやニュース記事などもこちらが重要視されます。一方、この EQ コミュニケーション、エモーショナル、感情的なコミュニケーションですね。こちらはアナログコミュニケーションと言いまして、いかにその出来事が良かったか、感情的にありありとその思いを乗せて伝えることを言います。温泉すごい気持ちよかったとかね、料理すごい美味しかったという思いを込めて言うのがこの、感情を乗せる EQ コミュニケーション、アナログコミュニケーションになります。このそれぞれのレベルを、IQ と EQ のそれぞれのレベルを上げていけば、左で言えば、ビジネス、仕事面では IQ、それから右側で言えば、感情、この EQ をですね、こちらは恋愛とか人間関係で活かせますので、この両方をレベルアップしていくことで、よりスムーズに物事がはかどるようになっていきます。ですので、練習としてですね、左側は、ビジネスの面で、仕事面で、私はどこどこに今日行って、誰々と会って、こういうことがありました。という 5W1H で喋ってみてください。そしてこの EQ コミュニケーションではですね、誰々と会ってすごい嫌な思いをしたんだっていうことを、その感情を込めて言ってみてください。そうすることによって、あなたのコミュニケーション能力がどんどん上がってきて、人を動かしたり物事を動かすのに力がついていきます。そして第3段階ですね。ソウルコミュニケーション。魂のコミュニケーション。人生脚本ですね。自分の人生を形作ってきた言葉。心情ですね。これが、潜在意識とかなんかいろいろ言っていますけれども、一言で表す言葉なんですね。幼い頃に決めた一言。つまり例えば、そうですね、私で言えば、誰といろんな友達になったとしても、やっぱり私はその人に関われず一人なんだということをですね、やっぱり一人なんだっていうのを自分の心情としてきてしまったので、何かにつけて何か一人になってしまうということ、一人ぼっちになってしまうということを追体験、していくわけなんですね。例えば人は冷たいっていうふうなことを思い込んでいる人は、それが魂の脚本となるコミュニケーション。人は冷たい。ね。人は馬鹿にするとかね。誰も褒めてくれないとか。否定的なネガティブなことが多いでしょうけれどもですね。人生うまくいくっていうその言葉の心情を持っている人はですね、割と何事もスイスイとうまくいくようになっていると思います。この第1段階、第2段階、第3段階。第3段階をいろいろ自分の思いを発しているときにハッと気づくことがありますので、これはですね、いろいろとこの、コミュニケーションの3段階レベルを見つめながら、自分が論理的に話してみよう。感情的に思いを込めて話してみようということをやってみていってください。そうしたときに自分自身の魂レベルのことがですね、ほっと浮かんでくることがあります。これからですね、いろいろコミュニケーションセミナーと称して、いろいろなお話をしていきます。私は願望達成の願望実現法としていろんな成功方法やコミュニケーション、人間関係のメソッドなどもいろいろ学んできたんですけれども、あまりにも多すぎて、それをですね、一つ一つ解説するのがですね、てんこ盛りになってしまうので、一つ一つテーマを分けてお話していきますので、コミュニケーションのことを学びたい方は、このコミュニケーションセミナーということで、お話していきます。
今日はコミュニケーションの3つのレベル、第1段階から第3段階があるということをまず知ってください。ではまた。